ハレルヤ、主の皆を称えます。 YFN、2日目が始まりました。皆さん、今日という一日の中に主の御心がですね、本当に表されることを期待していきましょう。そして共に今日も変わることがない主をしばらくですね、見上げて共に賛美を捧げていきましょう。私たちは変わることがあっても、主ご自身は変わることがないお方です。共に期待して賛美捧げていきましょう。天が開き、声が響く。これは私の愛する子よ。天に向かい、声を上げて。私は喜び歌う。移り変わらない、移りゆく影もない、永遠の愛でイエスは私を愛してる。ずっと変わらない、昇り続ける太陽。永遠の愛でイエスは私を愛してる。今日も天の父の愛が私たちに注がれてます。共に賛美捧げましょう。天が開き、声が響く。これは私の愛する子よ。天に向かい、声を上げて。私は喜び歌う。移り変わらない、移りゆく影もない、永遠の愛でイエスは私を愛してる。ずっと変わらない、昇り続ける太陽。永遠の愛でイエスは私を愛してる。移り変わらない、移り変わらない、移りゆく影もない、永遠の愛でイエスは私を愛してる。ずっと変わらない、昇り続ける太陽。永遠の愛でイエスは私を愛してる。もう一度、移り変わらない、移り変わらない、移りゆく影もない、永遠の愛でイエスは私を愛してる。ずっと変わらない、昇り続ける太陽。永遠の愛でイエスは私を愛してる。アメン。どうぞ皆さん、今胸に手を当てましょうか。そして宣言していきましょう。イエス様、私のこと愛してくださって感謝します。イエス様、今日も私に変わらない愛が注がれていることを感謝します。どうぞ自分の魂に宣言していきましょう。主の変わらない愛が今注がれていること、ありがとうございます。私たちが何かができるからではなく、何かをしたからではなく、
私たちの存在を今日あなたが喜んでおられることを感謝します。そして今日私たちを主の愛によって燃え立たせてください。復活の力が今日私たちに臨みますように期待します。イエス様の御名によってお祈りします。アメン。では引き続き主を高らかに賛美していきましょう。勝利の主イエス、三日目に死に勝ち生きておられる。永遠の命我が内にある。圧倒的な勝利与えられている。あがめます。イエスの御業を力ある皆、誰も主に並ぶものはない。その名に勝るものは何もない。よみがえられた、よみがえられた勝利の主へ、壁に死に勝ち生きておられる。永遠の命我が内にある。圧倒的な勝利与えられている。あがめます。イエスの御業を称えます。力ある皆、誰も主に並ぶものはない。その名に勝るものは何もない。もう一度賛美していきましょう。よみがえられた、よみがえられた勝利の主イエス、死に勝ち生きておられる。永遠の命我が内にある。圧倒的な勝利与えられている。あがめます。イエスの御業を称えます。力ある皆、主に並ぶものはない。その名に勝るものは何もない。あがめます、あがめます。イエスの御業を称えます。力ある皆、誰も主に私のうちに溢れている。
一度賛美していきましょう。神の賜物、神の賜物、再び燃え立たせて、信仰により私は今立ち上がる。時が良くても、時が良くても、行きましょう。今日聖霊の炎によって私たちを燃え立たせてください。主の情熱を私たちに与えてくださいと、しばらく声に出して共にお祈りしていきましょう。力と愛と、力と愛と慎みの霊、私のうちに溢れている。恐れと恥は逃げ去ってゆく、福音のため全て。力と愛と、力と愛と慎みの霊、私のうちに溢れている。恐れと恥は逃げ去ってゆく、福音のため。もう一度賛美しましょう。力と、力と愛と慎みの霊、私のうちに溢れている。恐れと恥は逃げ去ってゆく、福音のため全てを捨てる。
たたえましょう。未踏の地に私たちが踏み出す、その信仰を今日主が与えてくださると受け取っていきたいと思います。さらに主を見上げてイエス様と共に礼拝していきましょう。主ご自身が私たちの心を勝ち取ってください。今日もあなたのような、あなたのように私たちをどうぞ作り変えてくださいますようにお願いします。主を私たちに自由に働いてください。今日私たちを取り扱ってあなたが働くこと、そのことに今同意します。今あなたが私を治めることに同意します。主をどうぞ導いてください。感謝します。賛美しましょう。キリストの心が我が内に作られる、あなたのようにあなたの愛に生きるものと変えられる。キリストの心が我が内に作られる、あなたの前にへりくだります、我が思い委ねます。栄光から栄光へと主の姿に変えられる、御霊なる主よ今我が心作り変えて、栄光から栄光へと、栄光から栄光へと主の姿に変えられる、御霊なる主よ今我が心作り変えて、もう一度賛美しましょう。キリストの心が我が内に作られる、あなたのようにあなたの愛に生きるものキリストの心が我が
地に作られる。あなたの前にへり下ります。我が思い委ねます。栄光から栄光から栄光へと、主の姿に変えられる。御霊なる主よ、今我が心作り変えて。栄光から栄光へと、栄光から栄光へと、主の姿に変えられる。御霊なる主よ、今我が心作り変えて。栄光から栄光から栄光へと、主の姿に変えられる。御霊なる主よ、今我が心作り変えて。この心、我が思い、あなたの前に、主の前に心を差し出しましょう。この心、我が思い、あなたの前に、この心。この心、この心、我が思い、あなたの前に。栄光から栄光から栄光へと、主の姿に変えられる。なる主よ、今我が心作り変えて。栄光から栄光から栄光へと、主の姿に変えられる。御霊なる主よ、今我が心作り変えて。私は神のもの、私は神のもの、ゆえに神に捧げ、御心私は神のもの、私は神のもの、ゆえに神に捧げ、御心のままに納めよ、主イエスよ。もう一度賛美しましょう。私は神のもの、ゆえに神に捧げ、御
う一度栄光から栄光へと、栄光から栄光へと、主の姿に変えられる、御霊なる主よ、今我が心作り変えて、主に手を挙げて歌っていきましょう。栄光から栄光へと、主の姿に変えられる、御霊なる主よ、今我が心作り変えて、もう一度栄光から、栄光から栄光へと、主の姿に変えられる、御霊なる主よ、今我が心作り変えて、御霊なる主よ、御霊なる主よ、今我が心作り変えて、御霊なる主よ、御霊なる主よ、今我が心作り変えて、主を感謝します。これからの時間さらに期待します。あなたに一切お委ねします。主ご自身が導いてください。イエス様の御名によってお祈りします。アメン。もう一度主に大きな拍手を持って栄光を開始しましょう。ハレルヤ。主の皆を褒めたたえます。昨日から始まったこの YHN テーマは御霊です。昨日の集会を通して、またこの配信を通して、すでに聖霊様が豊かに働いてくださっていることを心から感謝します。そして今日私たちはますます聖霊の導きの中で、それぞれが約束の地を勝ち取ることができると信じます。そしてまたますます私たち一人一人の心の内側で、私たちのヨシュアであるイエス様が私たちの魂を勝ち取ってくださると信じます。ヨシュアの軍勢が約束の地を勝ち取るためには戦いがありました。7つの部族と戦わなければいけませんでした。同じように私たちも主が与えてくださっている人生のメッシュを達成していくために、私たち一人一人の運命を達成していくためには戦わなければいけない敵があります。昨日の夜、私たちは最初の敵である劣等感との戦いについて学び、そしてこの集会の中で霊的な勝利を収めていきました。その分、私たちの目に見える領域においても神様が一人一人の人生で勝利を与えてくださることを信じます。そして今日私たちは2番目の敵との戦いについて御言葉から受け取っていきたいと思います。まず最初に一言お祈りしましょう。主、ありがとうございます。あなたが聖霊を豊かに今この場に注いでくださっていることをありがとうございます。聖霊様、あなたの臨在を感謝いたします。この会場にいる一人一人、スタッフの一人一人、リーダーの一人一人、またこの配信を見ている次世代の一人一人、すべての人たちが今同じ御霊の働きを受け取ることができることを感謝します。主よ、どうぞ私たちの心に炎を灯してください。私たちの中にますますあなたに仕えていきたいという情熱を注いでください。主よ、今日私たちが御言葉を通してあなたご自身と出会っていくことができますように、そして私たちの内側にキリストの姿がますますかたどられていきますように、私たちの心の目が開かれ、主よ、あなたがどのような方であるかを知ることができる時となりますように。イエス様、あなたの御名によって感謝して祈ります、ね。今日も私たちはヨシュアの軍勢の戦いから、私たちの人生における勝利のための
御言葉を受け取っていきたいと思います。しかしその前にまず最初にエリアの物語から入りたいと思います。皆さん第一列王記の19章を開いてください。まず今日は最初にエリアの物語から進めていきましょう。第一列王記19章9節10節、第一列王記の19章9節10節、彼はそこにある洞穴に入り、そこで一夜を過ごした。すると主の言葉が彼にあった。主はエリアよ、ここで何をしているのかと言われた。エリアは答えた。私は万軍の神主に熱心に仕えました。しかしイスラエルの子らはあなたとの契約を捨て、あなたの祭壇を壊し、あなたの預言者たちを剣で殺しました。ただ私だけが残りましたが、彼らは私の命を取ろうと狙っています。預言者エリアの時代に人々はイスラエルの誠の神主を拝んでいませんでした。多くの人々はバールという偽りの神を拝んだり、アシェラという偽りの神を拝んでいました。ある時預言者エリアは彼らに対して戦いを挑みました。このバールの預言者、偽預言者450人、またこのアシェラの偽預言者400人、彼らを呼び集めて、どちらが本物の神か、あなたたちが信じている神か、それともイスラエルの神主が本物か決めようじゃないか。そしてカルメル山のふもとで、石を積んで祭壇を築き、そしてどちらの祭壇に火が灯るか、どちらの祭壇に天からの火が下ってくるか、その勝負をしました。その結果エリアが作った祭壇の上には天からの神の炎が望み、イスラエルの神が誠の神であることが証明されました。素晴らしい勝利でした。もうヒーローです。しかしそんな偉大な大勝利を収めて神の証を立てたこのエリアが、なんと次の瞬間どうなったんでしょう。当時のイスラエルの王妃であるイゼベルから殺害予告がされます。お前がこれ以上生き延びるようならば、もう私のことを、神々が私のことを幾重でも罰せますように、つまり絶対に何があってもお前の命を奪ってやるという、そのような殺害予告です。そうするとあの力強いエリアがガラッと態度を変えて、恐れて逃げ出し、そして自殺願望まで持ってしまいました。しかし主はエリアを励まし、旅をさせ、そしてホレブの山、すなわちシナイ山まで連れてきました。そこで神様はエリアに向かって声をかけました。エリアよ、ここで何をしているのか。そうするとエリアは答えました。私は万軍の神主に熱心に仕えました。しかしイスラエルの子らはあなたとの契約を捨て、あなたの祭壇を壊し、あなたの預言者たちを剣で殺しました。ただ私だけが残りましたが、彼らは私の命を取ろうと思っています。めちゃくちゃ弱気です。このエリアの訴えの中で一番中心となる言葉は何でしょう。一番象徴的な言葉は何でしょう。ただ私だけが残りました。エリアは神様の前でこう言ったんです。私だけが残りました。もうちょっと分かりやすく言うと一人ぼっちです。なぜエリアは自殺しようとしたんでしょうか。なぜエリアはそんなイゼベルから予告されただけで、殺害予告されただけで、あの力強いエリアが弱気になってしまったんでしょうか。イゼベルが怖かったんでしょうか。いえ、それ以上に彼の気持ちをダウンさせるものがありました。それは誰も私のことを分かってくれない、誰も私に味方してくれる人がいない、誰も私の仲間がいない。エリアを襲ったのは圧倒的な孤独感です。皆さん、私たちが戦わなければいけない2番目の敵、それは孤独感です。劣等感も大きな問題です。しかしこの孤独感も大きな大きな敵です。孤独とは何でしょうか。孤独というのは外から見える状況のことではありません。孤独というのは私たちの心の中にあるものです。一人暮らしだから孤独、そうではありません。教会に他に若いユースの友達がいないから孤独、そうではありません。日曜日学校の友達と遊べないで礼拝に行かなきゃいけないから孤独、そうではありません。孤独というのは自分なりに頑張ってるのに分かってもらえない、自分がこんなに悩んでるのに誰にも分かってもらえない、自分なりに良いことをしようと思って頑張ったのにそのこともみんなに理解してもらえない、そのように誰にも分かってもらえない、それが私たちの抱える孤独です。エリアの孤独の本質は何だったんでしょう。他の預言者たちがいない、それが孤独だったんでしょうか。そうじゃありません。なんとイスラエルのために、イスラエル全体のために、イスラエルの民の祝福のために、こんなに頑張ってイスラエルの神様を紹介し、こんなに命がけで戦ったのに、なんと誰もそれを分かってくれない、彼らは私の命を取ろうと狙っています、分かってもらえない、受け入れてもらえない、信頼されてない、誤解されている、拒絶されている、裏切られていく、いつも不安と疑いを抱えた、そのような人間関係、それが孤独です。エリアの気持ちを
もし今の言葉で言うならば、イスラエル全土からラインブロックされました。がクラスのみんなからラインブロックされたら辛いですよね。しかしエリアのこの時の心境は、イスラエル全員からラインブロックされました、みんなから拒絶されました。どれほど辛いんでしょう。皆さん、今の時代はソーシャルネットワークでいくらでも発信できる時代です。誰とでもつながれる時代です。しかし本当の友人が少ない時代です。昔ならば誰もいないから一人ぼっちだ、そういうふうに一人ぼっちを定義します。しかし今の時代は違います。一緒にいても一人ぼっちだ。それが今の時代の孤独です。気に入らない相手だったらすぐに LINE がブロックされてしまいます。もしかしたら仲良しのグループができて、みんなで LINE グループ作ろう、そうやってみんなで作ったグループが最初はたくさんアクティブにいろんなコメントが載っていた。けどしばらくすると誰もコメントしなくなった。ああ最近僕たち仲良くないのかなと思ったら、僕だけ外れて他のグループができていた。そういう時代です。誰も信用できない、誰が本当の友達かわからない。それだけじゃない、過去のツイートが調べられて問題発言があれば後から袋叩きにされる時代です。一度の失敗や恥がネットで晒されて生涯残るデジタルタトゥーの時代です。ちょっと変顔した写真が10年20年30年残ってしまう。ちょっとした失敗が、ちょっとしたコメントが動画でいつまでも YouTube で晒されてしまう。そのような気が抜けない時代です。何が晒されるかわからないので、うかつに弱みを出すことができない、うかつに本音を語ることができない、自己開示できない。現代の暗黙のルールがあります。それは心を開くな、傷つくぞです。うかつに心を開くな、誰がお前のことを非難するかわからない、誰がお前に矢を刺してくるかわからない。一度でも心を開いて言った言葉が永遠にそのままデジタルに残ってしまうかもしれないぞ。みんながいつまでもそのイメージであなたのことを見続けるかもしれない。だからうかつに心を開くな、みんなと調子を合わせておけ、絶対減点マイナスポイントを取られないようにしろ。それが現代の生き方です。現代の中学生高校生の間で暗黙のルールがあります。それは先に告白したら負け、先に告白したら負け。なんででしょう。先に告白したならばその LINE のコメントがずっと残ってスクショされてみんなに回るかもしれない、笑い物になるかもしれない。しかももしかしたら相手が先に告白してくれて、それに対してありがとう、僕も嬉しいよって返したら、実はこの画面の向こうの相手のスマホでは高校生の女の子たちがみんなで笑いながら見てるかもしれない。こいつ本気にしてるよ。もしかしたら牧師も同じ目に遭ってるかもしれませんよ。 LINE でカウンセリングしてお祈りしますって言ったら、向こうでお祈りするよだってって笑われてるかもしれませんよ。全く分かりません。もう気が抜けない時代です。しかしもし私たちが安心して 100% 自分をさらけ出すことができる相手が世界に一人でもいたら、自殺しないで済むんです。エリアは圧倒的な孤独感で、もう自分の仲間は誰もいない、自分のことを理解してくれる人は一人もいない。だから彼はもう生きててもしょうがないような気持ちになりました。思わず自殺願望になりました。私たちも同じです。誰も分かってくれないならばもう生きててもしょうがない、誰にも理解してもらえない、私は誰にとっても価値がない、何のためにも貢献できない、生きてる意味がない。私たちの命を閉ざそうとさせるものは何でしょうか。それは目に見える外側の環境ではありません。私たちの心の中に押し寄せる強烈な孤独感です。エリアは言いました。私だけが残りました。しかしエリアはこの告白を誰にもできなかった。しかし唯一彼は神に告白できたんです。エリアは自分から神様に自分の心を注ぎ出そうと思ってわざわざ山に登ってきたわけじゃありません。なんと神様が導き、旅をさせ、ホレブの山まで連れてきて、そしていいですか、神ご自身が先に訪ねてくれたんです。エリアよ、ここで何をしているのか。皆さん、神様は本当の友達になってくれるんです。神様はあなたの孤独を知ってます。そして神はご自分から近づいてくださって、あなたに語りかけ、そしてあなたが安心して心を注ぎ出せる最高の仲間として、最高の友としてあなたを受け入れてくださる。エリアが初めて自分の中にある心の痛みや孤独さを表現できたとき、何が起こったんでしょう。神はエリアのために新しい飯を与えました。15節から読んでいきましょう。主は彼に言われた。さあダマスコの荒野へ帰っていけ。そこに行き、ハザエルに油を注いでアラムの王とせよ。
またニムシの子エフーに油を注いでイスラエルの王とせよ。またアベルメホラ出身のシャファテの子エリシャに油を注いであなたに代わる預言者とせよ。ハザエルの剣を逃れる者をエフーが殺し、エフーの剣を逃れる者をエリシャが殺す。エリアに向かって神様は言いました。エリア、私はまだまだあなたを用いるよ。あなたはもう自分の役目はこれ以上ないと思ってるかもしれない。誰にも受け入れられないと思ってるかもしれない。しかし私はあなたのことを受け入れてる。そして私はまだあなたを用いることができる。次の時代のために、新しい世代のために、私はあなたを用いることができる。そのように神様はご自分の計画にエリアをさらに参加させていきました。皆さん、私たちが孤独で生き方がわからないとき、どうしたらいいんでしょう。神を見上げていきましょう。そして神からの召しを受け取っていきましょう。私たちは神の召し、神の計画の中で生きるならば生涯現役です。私たちがどんなに年を取ろうと、どんなに体が弱くなろうと、どんなに、物覚えが悪くなろうと、私たちの地上で心臓の最後の一鼓動が鳴るまで神様はあなたを用いることができます。そしてそれだけじゃありません。神様から素晴らしい励ましが与えられました。続く18節にはこう書いてあります。しかし私はイスラエルの中に7000人を残している。これらの者は皆バールに膝をかがめず、バールに口づけしなかった者たちである。神様はエリアのために新しいライングループを用意してくれました。7000人ですエリア、あなたは孤独じゃないよ。私の計画に参加していくならば、私が用意した運命に入っていくならば、あなたのために7000人の仲間たちが用意されているよ。あなたは孤独じゃないよ。まず私自身とつながるならば、私が用意している仲間たちがあなたの周りを囲んでいく。あなたは決して孤独じゃない。なんという素晴らしい励ましでしょう。なんという素晴らしい神の介入でしょう。皆さん、神様は私たちのために全ての必要を満たしてくれます。物理的な必要だけじゃありません。経済的な必要だけじゃありません。人間関係においても、心の満たしにおいても、主は誠実な方です。皆さん、イエス様はどんな方でしょう。イエス様は無条件に私たちを受け入れている神です。そしてまたイエス様は私たちのことをしもべではなく、家族として、また友として見てくださる主です。ヨハネの福音書の15章の15節、イエス様が弟子たちに向かって言いました。ヨハネの福音書の15章の15節、私はもうあなた方をしもべとは呼びません。しもべなら主人が何をするのかを知らないからです。私はあなた方を友と呼びました。父から聞いたことをすべてあなた方に知らせたからです。なんとイエス様は33年半の間、天の父と親しく交わり、そして父から受け取ってきたその思い、その心を余すところなく弟子たちに伝えました。そしてこう言いました。もうあなた方はしもべじゃないよ。私の思いを知ってるから、私の心を共有してるから、もう友達だよ。なんと皆さん、イエス様があなたのことを友達として認めてくださる。もしかしたらこう思うかもしれません。そうは言っても、私はそんなふうにイエス様、あなたに向かって心を開くことはできません。私の弱さや私の痛みや私の汚れや私のさまざまな人生の心の傷、そのようなものをそんなうかつに私は話すことはできません。私はそんな自分の心を開くことはできない、自己開示はできない、そう思うかもしれません。イエス様、あなたは完璧な方だからいいです。私はそんな完璧じゃないんです。あなたには弱さがないからいいです。私は弱いんです。そうやってあなたはイエス様との関係を、距離を置いてしまうかもしれません。しかし覚えててください。イエス様は自己開示をする方です。マルコの福音書の14章を開いてみましょう。ゲッセマネで、これからイエス様が十字架の苦しみを引き受けなければいけないというとき、イエス様は聖書によると血の汗を流したと書いてあります。全人類の罪を身代わりになって背負うため、もうあのゲッセマネでイエス様は全人類が感じる罪悪感を一人で受け取っていました。もうその罪のプレッシャー、重荷によって本当に苦しみました。マルコの14章の33節34節にはこう書いてあります。そしてペテロ、ヤコブ、ヨハネを一緒に連れて行かれた。イエスは深く悩み、もだえ始め、彼らに言われた。私は悲しみのあまり死ぬほどです。ここにいて目を覚ましていなさい。私たちはこの御言葉を読むときに、イエス様弱々しいんじゃない、なんで、あの力強い王の王、主の主であるイエス様がなんでこんな弱々しいことを言うの。実際イエス様はあのゲッセマネから、そして十字架の死にかけて、どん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 弱くされていきました。どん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 苦しんでいきました。
しかしイエス様はそのことを恥とは思いませんでした。いや、むしろイエス様は自分の苦しみ悲しみを恐れることなく、本当に自分の身近にいた弟子たち、ペテロ、ヤコブ、ヨハネに伝えました。皆さん、イエス様は自己開示をしてくださる主です。イエス様はご自分の心の中にあるものを私たちに共有してくださる主です。イエス様が私たちのお手本です。ですから私たちも恐れることなく、私たちの心の中にあるものを主の前に注いでいきましょう。 Facebook がスタートしました。インスタがスタートしました。 Twitter もあります。 TikTok もあります。ソーシャルネットワークがどんどん発達してたので、私たちはみんながつながる時代が来たと思いました。しかし実際にやってきた時代は、好きな人たちとしかつながらない時代でした。いろんな人たちがして、いろんなことができて、いろんな意見が出てくる。じゃあ私は自分の好きな意見としかつながらない、自分と同じ考えを持つ人としかつながりたくない、自分と同じ価値観の人たちとしかつながりたくない。そして一回そのグループに入ったならばどうするんでしょう。拒絶されないために相手に合わせまくるんです。それが今の時代の生き方です。心を使い分ける時代です。ということは逆に言うと、誰にも本当の自分を分かってもらえない時代です。私たちはもはや今の時代、デジタルネイティブの時代で、子どもたちはそのような状況の中で生まれた中から育ってます。生まれた状態からそのような心を使い分ける世代です。私たちはつながりが足りなくて孤独なんじゃありません。つながりすぎて孤独なんです。ピザのように切り分けられた心です。わかりますか、ピザ。サイゼリア行ってあのギコギコやるやつね、あれね。8等分とかにしますよね。同じように私たちも自分たちの心を何等分にも使い分けます。学校での自分、バイト先での自分、塾での自分、家庭での自分、教会での自分、好きな歌手のグループを応援する自分、趣味や関心事のグループの中での自分、そのように私たちは自分たちの心の中をピザのようにギコギコと切り分けて、そしてそれぞれのアカウントを心の中に持っているんです。ある時は上司のフェイスブックにいいねと押します。しかしその同じ自分が裏アカウントでは上司の悪口を言います。それが現代です。それが私たちの心です。しかしそのように私たちが心の中を使い分けて、あらゆる人たちに都合のいい自分を見せつけようとするとどうなるんでしょう。あなたはいつまでたっても本当の自分にたどり着くことができません。聖書の中にいつもいつも相手に合わせて都合よく自分を使い分けている人がいました。昨日私たちはダビデとミカルの結婚の話に触れましたね。そのミカルというのはどういう情勢だったんでしょう。今一つ一つ御言葉は開きませんけども、サウルの娘ミカルというのはとてもとても不思議な人です。彼女はまずダビデのもとに嫁ぎました。しかしサウルとダビデが本当にこう戦いがあって、そしてダビデがサウルから逃げるようになると、彼女はあっさりとダビデから離れてお父さんサウルのもとに帰ります。そしてダビデの名誉を汚します。そして今度お父さんサウルは何を指示したんでしょう。ミカル、お前はパルティの妻になりなさい。もうダビデのもとに嫁ぐ必要はなくなったから、もうダビデとは別れたから、このパルティという男のもとに嫁ぎなさい。そうやって全然違う男性のもとに嫁がせます。サウルがお父さんがそういうので、ミカルはあっさりそっちに嫁ぎます。しかししばらくするとどうなるんでしょう。サウルが死んで新しい時代が来ます。ダビデがミカルを取り戻したいと思います。ミカル、戻ってこい、指示を出します。そうするとあのミカルはそれまで結婚してた旦那さんパルティをあっさり捨てて、またダビデのもとに戻ってきます。そしてダビデの元に戻ってきて、ダビデと幸せな関係を築くんでしょうか。いえ、ダビデが契約の箱を運んできて踊り喜んでると、それをあざけって見下した態度を取ってきます。一体ミカルの心はどこにあるんでしょう。彼女が何者なのか全然わかりません。第二サムエル記の6章を開いてみてください。ミカルに対する最後の御言葉です。聖書の中でミカルが登場する最後の場面です。第二サムエル記の6章第2サムエル記の6章23節。サウルの娘ミカルには死ぬまで子がなかった。ちょっと物悲しい一文でミカルの物語は終わります。しかしこの一文の中でぜひ注目してほしいところがあります。それは彼女がサウルの娘と書かれているということです。いやいや、ダビデの妻って書くべきでしょう。ダビデの妻ミカルには死ぬまで子がなかっただったらまだわかりますよね。けど彼女のアイデンティティはダビデの妻でもなかった、かつてのパルティの妻でもなかった。彼女は人生でいろんなシーズンがあって、いろんな人と出会っていろんなところを通ってきたけど、彼女のアイデンティティは古いままでした。
彼女は何者なのっていうと、結局サウルの娘だった。それ以上の新しい自分にはならなかった。彼女はいつまでも古い自分のままだった。自分が何者かわからないまま、そして何者にもなれないままで終わってしまった。皆さん、これが私たちが心を使い分けていくときに起こることです。私たちは自分が何者だか発見できないまま、そして孤独を抱えたまま、誰にも理解されない人生を歩んでいって、そしてこのミカルのようにいつまでも古いアイデンティティのままで生きなければいけない。皆さん、そのような人生を送ってたならば、私たちはとてもじゃないけど約束の地を手に入れることはできません。私たちの心の中に心の城壁があります。私たちの心の内側がたくさんの壁で分断されています。区画ごとにブロック化しています。そして私たちは心の中で、自分の心の中で自由に行き来することができなくなっています。しかし天の御国はあなたが全人格で受け取るものです。知ってますか皆さん、私たちが天国に行くとき、あなたの心の一部分が行くんじゃないんですよ学校での自分は行けなかったけど、教会での自分は天国行けた。そうじゃないんですよ。私たちは全てにおいて、私たちという全ての存在において、全人格を持って天の御国を味わわなければいけない。ヨシュアはかつて約束の地を勝ち取るためにヨルダン川を渡った後、東西南北に行き巡りました。そしてあらゆるところをぐるぐる回っていって、そして全ての敵を滅ぼしていって、どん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 その占領地を広げていきました。同じようにイエス様はあなたの心の中を東西南北行き巡りたい。イエス様はあなたの心の壁があるならば、それを砕いてブレイクスルーして、そしてどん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 他の区画にも入っていきたい。教会でのあなただけでない、家庭でのあなたにも触れたい。学校でのあなたにも触れたい。会社でのあなたにも触れたい。ご近所でのあなたにも触れたい。あなたがどこにおいてもキリストの本当に栄光を満ち満ちて、それをあふれ流れさせることができるように、イエス様はあなたの心のすべての領域を自由に動きたいんです。私たちの心の中にはたくさんのアカウントが用意されています。しかし覚えててください。一つの表アカウントで心の中の一つの表アカウントで、あなたがとても神を愛しているいい人であるよりかは、いいですか、裏アカウント全然なしで、全部がワンアカウントで、そして問題だらけな方がいいですあなたがなぜ心の中でたくさんのアカウントを持っているんでしょう。教会ではいい子でいたい、これがせめて最後の私のいい部分だから。もしこの壁を取っ払って全部がぐちゃぐちゃになって混ざってしまうとどうなるんでしょう。私の中に何もいいものが残らない。私の中にこうどす黒いものしか残らない。どっから切り取っても私は全部ダメな人になってしまう。そしたらもう神様の前に出ることもできないかもしれない。私はもう思いっきり悪に染まっている自分を感じてしまうかもしれない。しかし皆さん知ってますか、思いっきり悪だった人ってね、劇的に神の人になるんですよよくあるでしょ、暴走族の元ヘッドが牧師とかあるでしょ。元祖はパウロですよ。パウロ迫害しまくってましたからね、教会を。一番忠実に熱心に教会を迫害してたあのパウロを見て、神様はこいつは使えるって思ったんです。なぜならばパウロには裏アカウントがなかったから。彼は表アカウント一本で勝負して、自分はこういう人間です堂々と迫害してました。しかし彼はそのたったワンアカウントで、たった一つの心を持っているから、神様は彼を劇的に変えることができました。私たちは時々思います。私たちの中に一つもいいものがないなんていう状況になったら、もうたまらない、神様の前に出れない。しかし逆のことを教えてあげたいと思います。一つもいいものがないならば、あなたは神様に祝福されます。レビ記の13章を開いてもらえますか。聖書の時代、サラートという伝染病がありました。サラートに侵されるとどうなるんでしょう。肌に白い腫れ物ができてきて、そしてそれがどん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 他の人にも伝染していきます。ですから当時サラートの人というのは、周りから見てとても近づきたくない人でした。そして祭司はそのサラートにかかってるかもしれない人がやってきたならば、その肌を調べて、そしてそこに白い腫れ物ができていたら、この人はサラートだ、汚れてると宣言しました。それはまるで私たちの心の中にある罪深さのようなものです。私の心の一部分がサラートだ、私の心の一部分に罪がある、これは汚れてる、ああ問題だ、そう思うかもしれません。しかしこのサラートの判定で面白い話があります。レビ記の13章の13節、祭司がそれを調べる、もしそのサラートがその人の体全体を覆っているなら、祭司はその患者を清いと宣言する全てが白く変わったので彼は清い。
なんだそれなんだそれ。いいですか、腕にツァラートができたら汚れてる、足にツァラートができたら汚れてる、けどもう全身ツァラートになったら、あ、逆に清い、なんだそれは今で言うならばこういうことです。私の裏アカウントの一つは汚れてる、私の裏アカウントの一つは問題があるけど、全部のワンアカウントになって、そのワンアカウントが罪深かったならば、あなたは清い。どういうことでしょう。いいですか皆さん、私たちが自分たちの中に何も良いものがないと思って主の前に立つならば、あなたは 100% 神の恵みに預かれるんです。なぜ私たちが神の恵みを十分に受け取ることができないんでしょう。どっかであなたの自力が出てくるからです。確かに私はこれくらい悪いことをしたけど、昨日電車の中でおばあちゃんに席譲ってあげたよとか、なんだかちっちゃなことを取り出して、私は自分なりに義だ、私は自分なりに正しい、そうやって自分の肉の思いで自分を守ろうとしたときに、あなたはもはや全身サラウトではなくなってしまうんです。あなたは部分的な問題がある人になっていく。しかしそれはイコール汚れている人になってしまう。もし私たちが主の前に完全にギブアップして降参して、神様、私の中には何もいいものはありません、私は夫としても問題があります、父親としても問題があります、牧師としても問題があります、すべてにおいて問題だらけで、私は私の中に何も清いものを発見できませんと言ったならば、主はあなたを祝福することができます。私たちはなかなかそうなれない、ついつい裏アカウントを作ってしまう。14節に何て書いてありますか。しかし肉がむき出しになったときは彼は汚れたものとなる。私たちの中にある肉の思いが出てくるんです。裏アカウント作っちゃおうかな、そろそろインスタ始めちゃおうかな、そうやっていいですか、自分なりに自分をよく見せようと神の前で頑張ってしまうとき、そのとき私たちはせっかくの神様の恵みを受け取れない。せっかくヨシュアの軍勢がイエス様があなたの心の中を支配しようとするのに、まるでエリコの城壁のように固い城壁を張って、ここだけはあなたに占領させませんよ、そのような領域を作ってしまうんです。皆さん、イエス様の前にギブアップする用意はできてますか。心を一つにしていきましょう。詩編の86編、詩編の86編にダビデの祈りの言葉が出てきます。詩編の86編の11節、詩編86編の11節、主よ、あなたの道を私に教えてください。私はあなたの真理の道を歩みます。私の心を一つにしてください。皆を恐れるように。ダビデは多くの戦いがありました。多くの孤独なシーズンもありました。しかし彼はいつも主の前に心を一つにすることを務めました。なぜならば神様の働き、神様の恵みを目いっぱい受け取るためです。ピザの一切れ分だけじゃない、全部もうホールで買ってくるんですよ。なんだろう、よくわかんないホールで神様を受け取るんですよ。神はあなたを孤独感から救い出し、そして満たしを与える神です。皆さん、イエス様の前に心を注ぎ出しましょう。詩編の103編の一節には何て書いてあるでしょう。詩編の103編の一節、我が魂よ、主を褒めたたえよ、私のうちにあるすべてのものよ、聖なる皆を褒めたたえよ。私のうちにあるすべてのものよ、今までの人生で使い分けてきたさまざまな心の部分、しかしそれを一つにして、そして全部でもって神様の前にあなたの心を注ぎ出していくならば、何が起こるんでしょう。あなたは神の恵みを 100% 受け取り、もはや孤独感で苦しむ必要はありません。あなたの心がすべて主の愛で満たされていくから。ダビデは全人格を一つにする作業を生涯かけて行っていきました。そのために彼が選んだ方法、それは一人きりになることです皆さん、孤独感から解放されるためには、なんと逆に一人きりにならなければいけないんです。うちの教会で時々、連鎖断食をします。まあ、10日間とか3日間とか断食する人もいます。長い人だと40日断食します。そしてまだ未成年、子どもたちで体ができてない子たちにはそういう断食はさせられません。だから子どもたちには違う断食をさせます。さあ今から40日間スマホ断食だよ、
子供たちがそれだけはやめてくれと言います。なぜでしょう。つながりをなくしてしまうからです。しかし皆さん、もし現代本当に私たちが神様と親しく交わりたかったら、もしかしたら食べ物を断つよりもネット断った方がいいんじゃないですか。私たちがもし本当に神の前で一人きりになるならば、それはイコール神との二人きりです。聖書には福音書の中にはイエス様が山に登って祈ってる風景がよく出てきますね。イエスは一人寂しいところに行かれた。寂しいところだけど実は寂しくないんですよ。天のお父さんが待っててくださるから、神様と一つになることができるから、神様との静かな深い交わりがあるから、そして一人で神の前に立つことによって自分のすべてをさらけ出すことができるから。そして覚えててください、イエス様はあなたが全身サラートであっても喜んで抱きしめてくださる主です。皆さん、神様と二人きりの時間を持ちましょう。しばらく前に私は、ある時カフェにいました。駅前のカフェに入ってって、そして、夏だったのでアイスティーを頼みました。喉が渇いてて、しかもそこでちょっと長時間時間を過ごして MacBook を開いて作業したかったので、アイスティーのこうかなりでかいサイズを頼みました。さあ、このアイスティーのサイズがあるならば、まあ1時間ぐらいはここでゆっくりしようかな、ドンと置いて、そして、今から作業しようけどちょっと悩み事があるから、この問題のために神様にちょっとだけ祈ろう、30秒ぐらいまず祈ってから入ろうかなと思いました。そして30秒ほど祈りました。そして祈ってる最中に主の御声が響きました。イエス様がこう私に言いました。文語、なぜあなたは手軽に私の声を聞こうとするのですか。そうです、私はカフェに入ってアイスティーを飲みながら、エアコンの効いたところでくつろぎながら、 MacBook を開いてインターネットを開きながら、そしてちょっとだけ祈って、さあこれで神様との関係 OK だろう、そのような甘い考えをしていました。しかしその時御声が響きました。文語、なぜあなたは手軽に私の声を聞こうとするのか。私は次の瞬間アイスティーを飲み干しました。思いっきり飲み干してドンと置いて、そして返却口に返して、もう MacBook も閉じて、今から家に戻ろう、そして家に帰って自分の部屋に入って、そしてここを祈り部屋にして、さあしばらく祈り込もう、そしてしばらくの間祈っていました。そうすると主の御声がまた聞こえました。あなたの知恵で解決しようとしないで、もっと大きな私の知恵に解決させなさい。それは私の抱えている問題の何か一つの問題についての答えではありませんでした。すべての問題についてです。私自身の霊性、私自身の健康、私自身の家庭、私の教会における働き、牧会、もうすべての問題において主はたった一つで答えてくださいました。あなたの知恵で解決しようとしないで、もっと大きな私の知恵に解決させなさい。私たちが神様と二人きりの時間を持つならば、あなたは孤独を感じている暇はありません。主の言葉がどんどんあなたに押し寄せてきて、主の愛があなたの心を満たしていくので、あなたは地上ではソーシャルネットワークのつながりでは受け取ることができない満足を得ることができるんです。さあ、ここからヨシュアの軍勢の話に入っていきましょう。主を主体求める一人の男性がいました。彼の名前はヨシュアです。出エジプト記の33章を開いてください。出エジプト記の33章、まだモーセの幕屋というものが建て上がる前、それでもイスラエルの民は宿営地のちょっと外れたところに特別な天幕を用意していました。そこで神と出会い、神の前に祈るためです。それは当時会見の天幕と呼ばれていました。ちょっと注意してほしいんですが、聖書の中ではモーセの幕屋の本体のことも会見の天幕と言います。しかしこの出エジプト記の33章に出てくるこの会見の天幕は、まだモーセの幕屋が作られる前です。これは宿営地、イスラエルの民がみんなで宿営して、みんなでテントを立てて住んでたその場所からちょっと外れたところにある特別な会見の天幕です。そこに行くとモーセはいつも神様と出会いました。神様は顔と顔を合わせて神様と親しい時を持ちました。そしてそこで神様から特別な指示を受け取り、そしてそれをイスラエルの人々に伝えました。出エジプト記33章の11節、主は人が自分の友と語るように顔と顔を合わせてモーセと語られた。33章の11節、続きにはこう書いてあります。モーセが宿営に帰るとき、彼の従者でヌンの子ヨシュアという若者が天幕から離れないでいた。
さあこのヨシュアは当時モーセの従者でした。モーセのお付きの若者でした。だからモーセがこの会見の天幕に入っていくときにヨシュアも一緒に入っていきました。そしてですねそこに入るとですね素晴らしい主の臨在がありました。もう顔と顔を合わせる、まさにもう神と触れ合う、そのような関係をモーセは持ってたので、モーセが入るとそこに素晴らしい神の臨在がありました。そこでモーセは神様からの指示を受け取り、そしてそれをイスラエルの民に伝えるために天幕から出ていきました。しかしヨシュアは何をしてたんでしょう。一人残っていました。わあなんて素晴らしい臨在なんだ。皆さん、ヨシュアがなぜ後継者として次世代のリーダーになっていったんでしょう。彼は何よりも主の臨在を主体求める心を持ってたからです。今で言うならばですね、牧師さんが牧師室でずっと祈ってる、そしてそこに神の臨在が訪れる、そして牧師さんもその部屋を出て日曜礼拝のメッセージを語り始めるんだけども、ユースパスターだけ牧師室に残ってる。ここの臨在めちゃいいよ、もう私ここでずっと楽しんでたいわ、そのような気持ちをヨシュアは持ってたんです。皆さん、当時イスラエルの中でヨシュアほど、モーセの次にヨシュアほど神の臨在を愛してた人はいません。ヨシュアほど御霊の働きを大事に思ってた人はいません。ヨシュアこそ本当にモーセと同じように神を主体求め、神の前に立ちたいと願ってた人間です。なのにここから問題が起こります。民数記の11章に行きましょう。モーセがイスラエルの民の問題でたくさんの霊的な重荷を持っていました。そして神様はある時モーセを助けるために言いました。モーセ、70人の長老たちにあなたの上にある霊を分け与えよう。そうすればあなたが一人で全部の霊的な重荷、霊的な負担を持つ必要はないから、だからあなたと共にいる70人の長老たちにこの霊をあなたと同じように与えていくよ。民数記の11章の24節25節、モーセは出て行って主の言葉を民に語った。そして民の長老たちのうちから70人を集め、彼らを天幕の周りに立たせた。すると主は雲の中にあって降りてきて、モーセと語り、彼の上にある霊から一部を取ってその70人の長老に与えられた。その霊が彼らの上にとどまると彼らは予言した。しかし重ねてそれをすることはなかった。神様はですね、モーセの上にあった霊を70人の長老たちに分け与えました。そうすると人々は最初に聖霊が激しく訪れたので、もう心の中が大きく変えられて、最初はどんどん予言もし始めました。あれ、ヨシュアはあれ、ヨシュアはあんなに会見の天幕まで行って、神の臨在をあれほど主体求めて、あれほど自分にもこの霊が欲しいと思ってた、あのヨシュアはどうなったんでしょう。ヨシュアは選ばれませんでした。あの70人の長老たちはモーセのあの神の霊の働きを自分も欲しいって思ってたでしょうか。いや、多分思ってません。ああモーセ頑張ってるなぐらいですよねけど全然望んでも求めてもいなかったあの70人が、神の主権ゆえに、神様の計画ゆえに、どんどん主の霊が与えられていった。けどあんなに主の霊を求めてたヨシュアは与えられなかった。なんでこんなに求めてるのに、なんでこんなに本当に絶望してたのに、全然求めてない彼らがそれを受け取って、僕は何ももらってない。どうでしょうこの程よい孤独感どうでしょうこの複雑な気持ち。いいですか、この時あのヨシュアですら、あの素晴らしいリーダーであるヨシュアですら、彼はまだ若かったです。彼の中に未熟な思いがありました。彼の中にある種の妬みの思いが起こったかもしれません。なんであの人たちが予言し始めるの。そして何を言い出すんでしょう。28節、若い時からモーセの従者であったヌンの子ヨシュアは答えていった。我が主モーセよ、彼らをやめさせてください。モーセ、彼らが勝手に予言してますよ。予言なんて勝手にしちゃダメですよね。あなたが予言者で、予言をしていいのはあなたと僕だけって思ってたかもしれません。なんで彼らが先に予言なんかし始めるの。なんで彼らの方が先に神の霊がそんなに注がれてるの。ちょっとあれやめさせてください。せめて僕が受け取ってからにしてください。もしかしたらヨシュアの中にそのような複雑な思いがあったかもしれない。ヨシュアの心の中にまさに裏アカウントを作りたくなるような思いがあったかもしれない。彼が本当に人々の前ではとても素晴らしい従者であって人々から尊敬されたけども、彼の中には他の人には言えないような複雑な思い、苦みがあったかもしれない。神が僕をまだ選んでくれてない、それだけだったらいいですよ。次の29節、モーセは彼に言った。あなたは私のためを思って妬みを起こしているのか。
主の民が皆預言者となり、主が彼らの上にご自分の霊を与えられるとよいのに。モーセにたしなめられてます。モーセだけは分かってくれる、そういうふうに期待してたかもしれません。もしかしたらヨシュアが期待してたのは、モーセがそうだね、こればっかりはね、神様の計画だからね、うん、けど君の気持ちもよく分かるよ、そういう牧師さんいますよね。まあ今回は彼が賛美リーダーだけどね、君の気持ちも分かるよ、そうやって慰めてくれるリーダーいますよね、牧師さんいますよね。けどモーセはそうじゃなかったんです。何、それが妬みなの？みんなが預言者になればいいんだよ。あっさり。ヨシュアは神様からも自分が選ばれてないと思ったし、モーセからも認められてない、そう思ったかもしれません。ヨシュアの中でやばい原点ポイントだと思ったかもしれません。これは将来に響くかもしれないと思ったかもしれません。皆さん、ヨシュアの中にある圧倒的な孤独です。しかしヨシュアは素晴らしかったです。彼は伏せてしまうことがありませんでした。彼は諦めてしまうことがありませんでした。彼はそれでも忠実にモーセに仕え、忠実にイスラエルの民に仕え、忠実に神に仕え続けました。そしてこの出来事から38年後、何が起こったんでしょう。民数記の27章に行きましょう。民数記の27章、モーセは主に伺いました。主よ、どうぞ新しいリーダーを立ててください。もう私の時代ではありません、次の新しい次世代のリーダーを立ててください。その時に主が選んだ新しいリーダーが立てられます。モーセが選んだんじゃありません、神が選んだリーダーです。民数記の27章の18節、主はモーセに言われた、18節ね、主はモーセに言われた、あなたは神の霊の宿っている人ヌンの子ヨシュアを連れてきて、あなたの手を彼の上に置け。なんと神様はですね、ヨシュアを指名した時にこう言ったんです。あなたは神の霊の宿っている人ヨシュアを選びなさい。え、いつどこで神の霊が宿ったの？全然書いてない。あの70人の長老たちが神の霊が宿った場面は出てきている。しかし全くヨシュアは自分では分からなかった。いつ自分に霊が注がれたなんて分からなかった。しかし38年間の間、彼は伏てることもなく腐ることもなく、忠実に神の前に仕え続け、忠実にモーセに仕え続け、忠実にイスラエルの民をモーセと共に導いていった。その結果、自分でも気がつかなかったけど、実は彼は神の霊の宿る人になっていたんです。皆さん、これが神の選びです。もしかしたらあなたは他の人が先に活躍するのを見て焦るかもしれない。もしかしたらあなたは自分の努力や頑張りが誰にも認めてもらえない、リーダーにも牧師にもユースパスターにもセルリーダーにも分かってもらえないかもしれない。そしてあなたはもしかしたら自分は神から選ばれてないんじゃないだろうか、そのような不安に陥るかもしれない。しかしあなたが忠実に神の道を歩んでいくとき、あなたが知らない間に神の霊が宿る人になっていく。そして神はそれを常に見ておられるんです。ヨシュアが神の霊が宿る人と表現される手前に何があったんでしょう。この27節を読んでいますけど、26節を読むと、イスラエルの全人口を神様は数えさせます。え、民数記が始まるときに一回数えたのに、なんでまたもう一度数えるの？それは民数記の荒野の旅の間に古い世代が全部滅んで新しい世代に入れ替わったから。だからもう一度神様は人数を数え直しました。イスラエルの民が古い世代が滅んで新しい民に変わったように、同時にヨシュアの心も古い人が滅んでいって、神様との体験によって新しい人に変えられていった。かつての古い妬みそうな自分が消え去り、妬みそうな自分、その頑なな自分、裏アカウントを作ってしまいそうな自分が消え去り、全く心を持って神に仕える人になったので、その時神は彼のことを神の霊の宿っている人と言ったんです。神の霊が部分的に宿っている人ではありません。神の霊が一部のアカウントにだけいる人ではありません。神の霊が完全に宿っている人。主はあなたをそのように選んでいます。もしもあなたが自分の心の中を全く心にして、そして神とつながり、そして神様に完全に統治されていくならば、あなたの心の内側でヨシュアの軍勢であるイエス様が生き巡ることができるならば、何が起こるんでしょう。この神の霊の宿っている人ヨシュアに対して、イスラエルの民はどんな態度を取るんでしょう。ヨシュア記の1章の16節、最後にこの御言葉を開きましょう。ヨシュア記の1章の16節、彼らはヨシュアに答えた。
あなたが私たちに命じたことは何でも行います。あなたが遣わすところにはどこにでも参ります。これは誰が言った言葉でしょう。これはイスラエルの中のガド族、ルベン族、そしてマナセの半部族、彼らが言った言葉です。この二部族半は、かつてモーセの時代に僕たちは約束の地には入りませんと言った人たちです。約束の地を目指しているモーセのビジョンがあるけれども、僕たちはその手前、ヨルダン川の手前のこの土地が家畜に適した土地だから、ここでいいですと言った人たちです。しかしヨシュアは彼らに言いました。戦いには一緒に行くんだよ。そうするとヨシュアの時代になると彼らはヨシュアに向かってこう言ったんです。あなたが私たちに命じたことは何でも行います。あなたが使わすところにはどこにでも参ります。ヨシュアが自分の心が一つにまとめられた後、なんと彼はイスラエル全部の心を一つにまとめることができた。皆さん、これが神の国のリーダーシップです。これが未踏の地を勝ち取るための方法です。これがあなたがあなたの人生で約束の地を勝ち取るための方法です。まずイエス様があなたの心の内側を生き巡り、あなたの心を全くものにしたとき、あなたが今度は全ての人々の心を一つにしていくことができる。神の家族を一つにしていくことができる。主があなたをリーダーとして立て上げていく。皆さん、私たちはリーダーシップを持っていかなければいけません。神の計画に人々を沿わせなければいけません。しかしそのためにはまずあなたの心が一つになること、それを目指しましょう。あなたの間違った孤独感から解放され、全く神の愛に満たされ、そして神の霊の宿っている人になり、そして全ての人を神と一つにしていくんです。ピアノお願いしてよろしいですか。主はあなたを選んでいます。そしてあなたの過去のすべての罪の罰は十字架で処分されました。同じようにあなたのすべての孤独感は十字架で処分されました。皆さん、世界で一番孤独を感じた方はイエス様です。全人類が背負わなければいけないその孤独感を一人で十字架で背負ってくださったのはイエス様です。イエス様はユダに裏切られました。他の弟子たちもみんな去っていきました。あれほど一生懸命パンや魚を与えてあげた群衆たちも裏切りました。祭司や律法学者たちもイエス様を攻撃しました。あれほど愛していたペテロにまで否定されました。十字架につけられた時、群衆からあざけられました。そしてイエス様は十字架でこう言いました。我が神、我が神、どうして私をお見捨てになるのですか。最後にはあれほど完璧に一つであった天の父とも引き離される、そのような孤独感をイエス様は味わいました。それはあなたの人生に押し寄せる全ての孤独感をイエス様が身代わりになって引き受けたということです。イエス様は全人類の誰も経験したことのない究極の孤独を引き受けました。あなたが二度と孤独にならないためです。主が今日あなたの心の城壁を取り除きます。主が今日あなたの心の中にあるエリコの城壁を打ち砕きます。もしかしたらあなたの心の中に本当に裏アカウントができてしまってたかもしれない。もしかしたらあなたの心の中でさまざまな使い分けが本当にピザのように切り分けられて、全く自分になることができなかったかもしれない。そのせいであなたはいつも不安を抱えていました。そのせいであなたはいつも疑心暗鬼でした。そのせいであなたは誰も信じることができませんでした。しかし主が今その壁をすべて取り除き、あなたの心の東西南北を生き巡るんです。どうぞ皆さん立ち上がってください。共に祈りましょう。今私に続いて共に祈ってください。天のお父様、私は今日あなたの前に心を一つにします。これまでの人生で私が使い分けていたさまざまな心の領域を今一つにしてください。イエス様、私の心の壁をすべて打ち砕いてください。
ヨシュアの軍勢がエリコの城壁を崩したように、イエス様、今私の心の城壁をあなたが崩してください。イエス様、あなたの十字架に感謝します。私は二度と孤独に打ち負けません。あなたの愛が私の心の隅々まで満たしてくださるから、イエス様、あなたの御名によって感謝して祈ります。主、ありがとうございます。今この祈りがこの会場で捧げられ、またこの動画を視聴する一人一人の心の中で捧げられていることをありがとうございます。ですからイエス様、今どうぞ彼らの祈りに応えてください。一人一人の心の中に住まわれるキリストの命が今増し加わりますように、イエス様、どうぞ勝ち取ってください。さらに勝ち取ってください。勝ち取ってください。今まで気がつかない間に心を使い分けてたならば、今私たちの心を一つにまとめてください。主、ありがとうございます。あなたの十字架によって私たちの心が一つに回復していることをありがとうございます。もはや私たちは人間関係で満たしを求めようとはしません。そうではなくて、イエス様、あなたとの関係の中で完全な圧倒的な満たしを求めます。そして主よ、私たちがあらゆる人々を愛することができるように励ましてください。今まで自分を使い分けてました。そして愛せる人、愛せない人を使い分けていました。しかしそうではなくて、イエス様、あなたが全ての人を愛してくださったので、私のことも愛してくださったので、私も全く心を持って一人一人を愛するものになります。主、ありがとうございます。主、ありがとうございます。主、ありがとうございます。イエス様、あなたの御名によって祝福します。